てないといけないわ。どうしたんです？いつものように、という言葉はレミリアさんには通じない。というかもはや、こうやって驚くことでさえもいつものようになってきている気がする。で、一体何の対策をするんですか？それがね、かぐやから聞いた情報なんだけど、明日、グループ活動があるらしいのよ。はいはい。グループ活動とはまた急ですね。そうね。まあ、うちの担任の授業らしいから、らしいっちゃらしいわよね。ああ。うちの担任の授業ですか。いろいろ逸話残ってますもんね。そうね。前の授業覚えてる？模倣と突然しりとり始めた時のやつですか？いや、それは結構前の授業ね。あれ？そうでしたっけ？じゃあ、突然授業ストするって言って最前に行った時ですか？ああ。そんなこともあったわね。でも、違うわ。あらや、違いましたか。何やりましたっけ？あれよ。突然自分の高校の時の友達を連れてきて、謎のエピソードを聞かされた時よ。ああ、それですか。あの人の授業、特徴的なの多くてすぐ忘れちゃうんですよね。そうね。いい先生なのは間違いないんだけどね。だって、うちのクラス成績はいいじゃない？確かに、学年で一番いいですもんね。そうなのよ。だから、やる気を出させるのとかは上手いと思うのよ。確かに、わかる気がします。あの担任に激励されたら、なんかやる気出ますもん。普段が普段なだけにね。ギャップがいいのかしら。かもですね。あ、で、そういや何の対策がいるんですか？え？あ、そうよ。脱線しすぎたわ。グループ活動の話してたわね。ですです。というか、グループ活動って言っても対策することなくないですか？今、席も近いわけじゃないですし、出席番号もだいぶ違いますし。いや、それがそうとも言えないらしくてね。なんか、先生の独断と偏見でグループを決めるらしいのよ。はい？で、もうそのグループが発表されてるらしいのよ。はい、そんなの初耳なんだが。え、で、対策するってことはですよ。もしかして。うん、お察しだと思うけど、無事、同じグループよ。ほほう、ふう。過去最大のピンチが訪れたようだぜ。いやあ、バレたら詰むよ。僕の残りの高校生活詰むよ。ちなみに、まだ悪い情報あるけど聞く？まだあるんですか？言ってもいいかしら？どうぞ。これ、グループ活動じゃない。そうですね。グループ活動って名前がついてるのに、二人でやるわけがないじゃない。確かに、その通りですね。じゃあ、そのグループメンバーが知り合いだったら、やばくないかしら？そうですね。というか、なんかわかった気がします。あら、そう？実はね、このグループ4人いるのよ。何かが確信に変わった音が聞こえた。で、その残りの2人がね、私が一番仲がいいかぐやと、白影くんが一番仲がいいもこうくんなのよ。ですよね。まあ、当たり前っちゃ当たり前なんだが、僕にも当然友達の1人や2人はいる。そのうちの最も仲がいい友人。藤原のもこうとは高1からの付き合いだ。というか、なんで先生はそんな悪意のある組み方をしたんでしょうね。かぐやから聞いた話によるとね、仲がいい男子ペアと女子ペアをくっつけようと思って、一番面白そうなペアとして最初に作った。って言ってたらしいわ。うわぁ。めっちゃいいそうですね。よね。で、その時にバレないように対策を立てたいというわけですか。そういうこと。なるほど。そういえば、学校でレミリアさんと話すことってほぼないから、なんかちょっと新鮮な感じするな。まあ、それ以上にヒヤヒヤして気が気じゃない気もするけど。あの二人が相手だとね。多分、少しボロを出しただけでバレそうな感じがするのよ。そうですね。学校じゃ、僕とレミリアさんは他人みたいな感じですし、仲良くしてるところを一瞬でも悟られたら負けな気がします。そうね。じゃあ、そういうところも含めて考えていくんだけど、まず、名前はいつも通りでいいわよね。そうですね。ここに関しては普段と変わらないですし。じゃあ次、どれくらい、私と白影くんがお互いを知っているかよね。そうですね。というか、知り合う前はどれくらい知ってました？僕のこと。え？そうね。まあ、名前と自己紹介で言ってた内容とかかしらね。何か隠してます？何のことかしら？いや、なんか言葉に詰まってるし、言えないことでもあるのかなって思いまして。もう、なんで気づくのよ。言っても聞かないって約束してくれるかしら？いいですよ。というか、何言われてもレミリアさん相手なら肯定すると思いますよ。さすがにそれはヤバくないかしら？詐欺とかに引っかかりそうになってたりとかしたら止めてよ。それはもちろんですよ。で、何を言いよどんだんです？実はね、私、白影くんのこと結構前から好きでね。で、その関係で白影くんのこと調べ回ってたから。結構何でも知ってたわよ。ああ。なるほど。なんというか。言われて恥ずかしいような嬉しいような感じです。え、そう？だってですよ。僕のためなんかにいろんなことやってくれたんだなって思えて嬉しいじゃないですか。というかまあ、今までそんなこと言われたこともされたこともなかったので。それならいいのよ。そういえば、白影くんは私のことどれくらい知ってたのかしら？そうですね。みんなが知ってる程度のことしか正直知らなかったですね。
例えば、頭がめっちゃいいらしいとか、とにかく美人だとか、性格も超いいらしいとか。実際付き合ってみるまでは、それくらいのことしか知らなかったですね。というか、よく考えたら、デミリアさんって噂通りだな。今言ったこと、付き合ってからも一切印象変わってない気がする。なんか私、結構すごい人扱いされてるのかしら？そりゃ当然ですよ。高嶺の花ともよく言われてましたし、ファンクラブとかも実際あるじゃないですか。そうなのよね。あれ、なんか勝手に出来上がっててびっくりしたのよ。そりゃね、囲まれてるのも嬉しいっちゃ嬉しいんだけど、結構窮屈なのよね。ああ、確かにそんな気がします。なんか、学校いる時のレミリアさんって、ここで話してる時よりもつまらなそうですもんね。それは、白金くんと話してる時間が一番楽しいし。なあんだこの可愛い生命体は。可愛さのレベルが天元突破してるんだけど。まあそんなことはさておいてよ。とりあえずお互いの認知度がわかったけど、どうしようかしら。僕なんかは昔をそのまま再現したんでいいんじゃないですか。多分、違和感ないですし。そうね。じゃあ、問題は私の方なんだけど。でもですよ。付き合う前に接してる時は違和感なかったですし、大丈夫なんじゃないですか。そうなの？でも、多分決めておいた方が楽な気がするのよ。確かに。それは一理あるかもです。じゃあ、最初の建前で言ってたあたりの知識だけでいいんじゃないですか。となると、あれかしら？自己紹介で言ってた程度ってことよね。そうですね。というか、それ以上知ってるのは結構不自然な気がします。あら、そう？はい。だってほら、僕ってクラスの中だとそんなに目立たないじゃないですか。それは単にうちのクラスがうるさいだけじゃないかしら。そうかもですけど。でも、クラス内で見れば静かな部類じゃないですか。まあ、確かにそうね。で、学校内で超有名人のレミリアさん。そんな人が目立たない人を見てるはずがない、と思うんですけどどうです？先生すぎるんじゃない？でも、クラスの全員を白影くんと同じレベルで知ってるかと聞かれると違うのよね。ですよね。だから、僕をその辺の人と同じくらいの知識量にすればいいんですよ。なるほどね。頑張ってみるわ。お願いしますね。とりあえずこれで一件落着かな。で、そういえばグループ活動って何やるんだ？レミリアさん言ってなかった気がするんだけど。そういえばなんですけど。どうしたの？グループ活動って何するのかなと思いまして。ああ、何するのかしらね。あれ？そこまで知らない感じですか？でも、なんとなく想像はつかないかしら？まあ、あの先生が言いそうなことですもんね。多分ね、好きにしていいって言うと思うのよ。やっぱりそう思いますか。というかね、あの人がお題を考えてきたことないじゃない。そうですね。というか、ということはですよ。もしかして、お題って僕たちで考えることになるんですかね。そうじゃない？というか、このメンバーで集まるなら、もこうくんかかぐやでしょ。いや、多分もこうはめんどくさがると思うんでかぐやじゃないですかね。そっか。あれ？かぐやがお題決めるってなったら大惨事にならないかしら？なる、というかもうお題わかったようなもんじゃないですか？確かに、かぐやといえば、っていうお題があるわね。せーので言ってみません。いいわよ。じゃ、行きますよ。せーの。王様ゲーム。やっぱりそうよね。はい、昔からの付き合いなんで確実に保証しますよ。というかもうそろそろ、レミリアさんもやらされたんじゃないですか？そうね。次やることになるとしたら3回目かしらね。あ、もう結構やってるんですね。まあ、なんだかんだ言って面白い遊びだもの。そうなんですよね。かぐやという人間は、幼馴染ながらよくわからない趣味を持っている。そのうちの一つが王様ゲーム狂いなのだ。とりあえず、暇ができたら誰かを王様ゲームへと巻き込んでいく。だいぶ迷惑な存在だよな。じゃあ、とりあえずは王様ゲームが来る読みでシミュレーションしとけばいいのかしらね。そうですね。まあ、とは言っても予想ができないからこその王様ゲームなわけなんですけど。それはそうね。じゃあ、また明日頑張りましょうということで。もうそんな時間になってる？いや僕もさっき気づきまして、多分これ以上話してたらオールになるかなって思ったんですよね。ちなみに現在時刻は午前2時過ぎである。そうかもね。じゃあ、おやすみ、白影くん。おやすみなさい。そう言って、ぷつりと通話が閉じられる。その瞬間、眠気が襲ってきてベッドへとダイブする。明日は厄介な日になりそうだ。だけどまあ、レミリアさんと学校でも話せると思ったらやっていける気がした。そんなことを考えているうちに、僕の意識は落ちていくのだった。